気持ちいい、楽しいですね。おお、引いてんじゃん、引いてんじゃん。おはようございます。おはようございます。スラフです。今日は石巻方面に来ました。はい、最近ね、フラットフィッシュ、泉南地区というか、うん、南の方でちょっと何度かやってみたんで、はい、また石巻の方に来てみました。はい、仲間からですね、はい、結構釣れるよっていう報告があったんで、うん、まあ、うちのメンバーのアッソンからも釣れてるよっていう、まあ、連絡が来たんでね、うん、じゃあちょっとまた行ってみようかということで、そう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 、来てみました。お日柄もよく、天気もよくでございます。天気ね、風がないね、今日。ないね、うん、雲が全く動かないね。うん、お釣りはね、日焼けしちゃう。いや、もう大丈夫です、もう焦げてますんで。椎茸みたいな色なのでね、まあ一本、まあ、ただ一箇所だけでフラットやるというよりかは、うん、まあ、ここで、例えば1時間か2時間やってみて、別の場所もいて別の場所もいるのかっていうのをね、うん、まあ、ちょっとお見せできればと思います。うん、あと余裕があればまた別件でアイナメとかも追いかけるかもしれないので、そちらはそちらで、お待ちいただければと思います。はい、それでは今回もよろしくお願いします。よろしくお願いします。ナイス、ナイスだ、ナイスだ、ナイスだ、流れの中だね。ブレイクあるからね。気持ちいい、楽しい。なんだべ、なんだべ。あ、でも そんなないな。寝るじゃん。寝るかな。うん、寝るだ、寝るだ。あ、こ、かわいいなぁ。ヒトラーあるからさ、かわいいなぁ。いいよね、かわいいなぁ。いいね、かわいくても一本は一本ですから。かわいいなお前。知ってるかぁ。色いいっすね、やっぱ。オッケー、えい、あざす、一本目やった。こいつがさっきからブンブン言ってんの。テトラの周りっすよね。そう、追ってこれるようにして。
またトントントンって追ってくるようだったら、ぐーってなってる。あ、逃げちゃうと思って。追ってきちゃったんだ。結構強めにタッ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 当たる、うん、けど乗んないんであれば、もう、パンって飛ぶ。移動してきたよ。午後の部。行きましょう。いいね。それらしい距離だけど。いっぱいそうだね。ロックだからでも待ってらんねえもんな、うん、待ってれば寝に疲れっし、でも早くても飲んねえし、うん、すごい、この岩だからな、ジレンマだよ、いや本当にマジで、うん、あれステイタイプあんじゃん1個だけあんじゃん、ステイタイプ1個だけあります、うん、ワンステイがあるよ、ワンステイにかけるかなステイタイプこいつ使ってみっか、お来たよ、いいよいいよいいよ、やったやん、止めたぜ、あ、起こした起こしたごめん、回ってないと思って一回切っちゃった、でもすぐ回した、あ、もう弱っちゃった、いいっすね、おお、引いてんじゃん引いてんじゃん、おいいね、いいよ、やってこい、全部同じ魚だったらウケるの、オッケーオッケーオッケー、かっこいいなこのアングル、来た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 、おーでっけーでっけーでっけー、ゴージョップじゃない、でっかっ、アホやん、いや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 、マジで50アップだったんじゃね、見た目は50アップあったよ、結構低い場所だったのにな、この高いっす、あーそっかそっか、ね、ラインがもう擦れてた、へこむな、あのサイズはへこむわ、いやいやいや、やっちゃったな、出すわ、これ見てください、こう触って上から、うわ
ずっとザスザス。いやそれね、ね、まあ、一言で言うとそれ10ポンドじゃないんですよやっぱり。大宮さん、はい、結局戻ってきてるじゃないですか。やっぱり、はい、原点に戻れって言うじゃないですか。戻ってきましたよ。戻ってきましたよ。どうしても釣りたくてね。あー、なるほどね。見たくて。あ、見たくて。魚の顔を見たくて。恋しくて恋しくて。さっき別れちゃったんで。振られちゃったんで。落としてたからね。すごい落として切れたからね。振られたんで頑張ります。こっちのゴジアップ期待します。ちょっと告白します。はい、お願いします。お願いします、はい。かなりショートだね。いや超でかい当たりは。あさ、でも追っかけてきたのはショートバイトみたいな感じですよね。遊んでるだけなんですかね。うわめっちゃいい当たりだった。すごいいい当たり。あれ大丈夫だ。はい、お疲れ様でした。お疲れ様です。まあ4か所、3か所かな。すみません、3か所ですね。うん、漁港巡りをして、まあ 1.5 本でしょうかね。1.5 本優しく言って、うん、1.5 本、まあ、僕が25センチぐらいの1本釣ったのと、うん、あとおみやがまあ、間違いなく50手前ぐらいのよくわかんないラインディングで切るっていう吹き殻に最後やっちゃいました。めっちゃいい魚だったんですけどね。ここ最近おかっぱり釣ったアイナメでは最高記録だったっすね。あ、痺れたねちょっとね。だけどやったね、うちの釣りラフ的お魚図鑑にはあれは載せられないっていう、はい、取って減量までだから残念でした。目の前だったんだけどね、まあ、しょうがないしょうがない。もう一本釣ってください、うん、まあそんな感じで、まあコーチがねちょっと残念ながら釣れなかったんでね、うん、ちょっとね、うん、明日はちょっとコーチリベンジで行って、まああとはアイナメもリベンジして、うん、まあ結構今月はね、6月はコチとアイナメのこうダブルで行くっていう企画、うん、とはフラットと6だけみたいな感じで3つぐらいで、まあ継続的に展開していくと思いますんで、よろしくお願いします。じゃあ今回はこんな感じで終わりにしたいと思います、うん、はい、はい、ありがとうございました。お疲れ様でした。